はい、どうも、ラウンズでございます。今日はね、なんとっていうか、ここに来ております。大分運転免許センターに来ております。そう、免許の切り替えでございます。一応私、車の免許証持ってますので更新が、来たようなので、っていうかもうね、結構ね、行こうと思うのはなかなか行かなくて、もう結構ギリギリなタイミングに、なっております。でね、こんな感じです。更新後の免許の有効および色、5年の金色でございます。で、有料者運転講習ということで、今ね、到着して今からね、行こうというところでございます。で、時間もね、こんな感じ、受付がね、昼から、今昼過ぎなんですけど、13時から14時の間で、受付ということで、はい、これ見えてますかね、13時、まあ、40分ぐらいなので、もうぼちぼちね、行こうかと思います。見えてないっすねあのね、見えないわ。見えるかな、あっこに建物、運転免許センター建物がね、ちらっとだけ見えるかな。でもね、結構歩いていて、平日なんで意外と多いなっていう感じです。で、あとね、料金が更新のね、手数料がね、3000円かかるんだよね。はい、ということで、とりあえずね、行ってきたいと思います。30分なり今へ40分、多分2時から始まるのか、2時10分か20分か、受付が2時14時までなので、そこから多分始まると思うんで、まあ、とりあえずね、多分今日の最終ですし、まあ、いろいろ多分ね、免許のなんか書かないといけないんだよね。なんか何回来てるか分かんないけど、あの5年に1回ってなかなか覚えないよね。あ、なんか前回こんなことしたなぐらいな感じなので、とりあえず更新にね、行ってきたいと思います。はい、ということで30分の講習が終わって、戻ってきました。で、まあ、さっきの場所からね、ちょっと、移動しております。まあ、30分の講習とはいえね、その前になんかいろいろね、なんか説明されたりとかね、あとね、あとこれ見てわかると思うんですけど、館内っていうか、免許センター内は撮影とか動画の撮影禁止と、いうことで、中ではね、一切何も撮ってないです まあ、そんな感じで、まあ、普通にね、講習終わりました。で、なんかね、いろいろもらったんだよね。これ一番最初にね、渡されたんだけど、この IC カード、免許証の暗証番号について、まあ、暗証番号がどうのこうのじゃなくて、この、なんて言うんだろう、IC カード、あのね、5年前に、免許の講師に自分行ってますけど、その時に、これからは免許証に IC が、チップが入るので、今後それがいろいろこういろんなところで役に立ちますよっていうことを5年前に言ってたんですけど、何もなかったですね。何もないまま5年が過ぎて、で、この時にもね、あ、一応ね、免許のその更新の流れっていうのかな。あ、まずね、まあ、はがきね。このはがき戻ってきます。そのまま。持ちっぱなしです。持ってって一応確認のためのあれがあるんだろうけど、持ってったまんまで、ね、免許証と要はこのはがきを、まあ、持っていかなきゃいけないんですよ。この免許センターに行く場合はね、で持ってって、で、まず受け、まあ、あのね、もう、はい、松岡の場合、松岡で言うね、松岡のこの運転免許センターに行ったら、もう入った時点でなんか免許のなんか講習を受ける方と更新の方って、もうそこで2つに分かれてるんですよ。で、それも更新の方に行くと、なんかもう案内人がいるんですよね。だから、その更新に来たんですけどって言って、はがきと免許証出して、まあ、免許証をこうピーッと入れて、で、暗証番号を入れてくださいっていきなり言われるんですよ。暗証番号、いや、確か前 IC チップで入れたけど記憶にねえな、みたいな。使わないじゃないですか。5年間1回も使ってないんで、暗証番号って何と思ったら、いや、今回新しく入れる暗証番号を、入力してください。そう。まずね、今回新しく使う暗証番号を入れてください。ただし、誕生日以外。他は何でも OK です。111と並ぼうが、1234とか並ぼうが。全然ご自由です。という感じでした。
でそこで、入れて、でそのなんか隣に回ってくださいみたいな感じで隣に回って、で、その時に紙渡されて、なんかいろいろパッ、その時にね、このこれやらなんか免許証やらなんかね、こういろいろこうこうなんかパチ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 こうクリップで挟まれて、もうこれをもらった後に、あの後ろの方にあの視力検査があるので、そちらにどうぞみたいな。でその視力検査をこうやってね、こう覗いて覗き見して、あの シーラ切れてる方を行ってくださいねみたいな感じ で普通にそのまま合格して通って、でそっから、次はなんか突き当たって、あ次はこちらですということで写真撮影で、そこで失敗したなと思ったら、今日は結構風強くてもうボワッボワッとなっちゃってボワッとなっちゃって、で鏡ないから、その辺に鏡ないんで、あの免許の更新のそのあれをするだから、あのだからそう、免許センターに入って一回トイレに行った方がいいんですよ。あの全然鏡ない、いきなりそのままもうなんか流れ作業で撮影になっちゃうんで、で鏡周り一切ないんで、あのもうなんかねボサボサーとなったままバッサバッサになっちゃった。あー失敗したと思った、鏡かなんかあるかなと思った、なんもなかった。でその写真撮影が終わったら、そのまま、またなんか何番だったかな、12番とかなんかのところに行って、これこれこの手数料を3000円払いますと。でその3000円払ったら、あじゃあ次隣に行ってくださいと。あ出た出た、あこれ思い出したぞと思ったら、これの案内ですこれの案内が1回あります。SD カードの、いやこれなんだかか単純には募金みたいな感じなんだよね。で、よかった、なんだろう、交通安全の、なんかいろんな講習会を開くのに、このカードを作れば、その、募金になりますよ、みたいなことを言うんで、いや、大丈夫です。まあ、断ればいいですよね。はい、ということでね、ちょっとね、自分の的なりに、ディーゼルの、トラックが、エンジンかけっぱなしでいたので、ちょっとね、移動しました。で、どこまでしたっけ。で、この SD カードを作りませんかっていうのをね、確かその一番最後、12番で言われるんですよ。で、これはもう作っても作らなくても、完全に自由です。で、作れば、なんだろう、こうやって SD カードの、なんか割引がありますよ、みたいな。うん。っていうのがあるだと。でもこれ最初にもらったわけじゃないですよ。その時は、作りませんかで、作らないですって言えばいいんで、そしたら講習会は何時何分にありますよっていうのをくれるんですよね。こんな感じで、講習会があるよということで 3階に上がって、3階っていうか1階3階しかないっぽいんだけど、まあ、2階がどっかにあるのかもしれないけど、まあ、3階に上がったらまたそのまま案内、もう とにかくね流れ作業です。あだからこれはまた10分ぐらい前だったらのお伝えしますので、まあ、その辺で待っとってくださいみたいな、まあ、それは自由時間なんで、どっか行ってもいいですよみたいなこと言われるから、10分しかない、何すんのよみたいな、そうそう、まあ、そんな感じ。で、で、講習を受けて、で、受けたのが、この中の、あれだね、しおりとか、この辺とかの、要は大分県の、高齢者の方の事故が大変多いです。っていうのは言ってましたね。であとは免許のこの細かい、なんだろう、なんか免許のあれがちょっと変わったんだよね。前までね、なんかこれか、この辺の説明をまあしてたけど、これか、この改正前の普通中型大型であってる、ちょっとねはっちり判定して見えにくいんだけど、で新しく今年の3月からね、2017年3月から変わった、普通中型大型となっておりますけども、周りの講習受けてる自分よりみんな 年上の人しかいなかったけど、この説明じゃ意味わかんないよね。昔から結構前から免許取ってる人だと、この改正後って書いてあるんですか。で改正前でしょ、自分の免許とかさらにもう一個前の改正前がないとよくわかんないですよねどうだったの、この流れ、元のもう一個前の流れから説明してほしかったなっていうところです。で、自分の実際免許ってこんな感じになりました。
なんで相当いろいろぼかしが入ってますけど、こんな感じです。中型免自動車か、中型免許になって、でかつ、8トン未満は OK ということですけども、ちょっとね、これに 7.5 トン以下とか、準中型だと 7.5 トン以下なので、多分8トンだから超えちゃうから中型免許になってるのかなみたいな、この辺の説明一切なかったですね。何ですかねわかんないけど。まあまあまあ。だから8トンまでは乗れるんですよ。今違うんだろうね。確かに、普通車しか乗らなければ、まあ多分教習の値段とか変わったのかちょっとわかんないけど、まあその辺が、どうなのかな。でも乗らないよね。だって普通の車、普通車で乗るぐらいしかないよねっていう感じです。はい。大体そんな感じかな。そんな感じかな。あとなんか説明するのある？ないっすね。まあ、免許ね、切り替えすごく面倒なんですけど、まあ、初回は3年だったかな。ちょっと見てるけど、ちょっとわかんないですね。初回は確かに2時間講習かなんかね。免許取って初めての更新っていうのかな。確かそういう感じだったと思いますけど、ちょっと書いてないで、普通なんだろう、なんか3段階あるんですよね。違反者講習と初心者講習じゃないけど、初めての更新講習、これが2時間とかで、普通のなんだろう、一般者講習が1時間とかで、有料者は30分あっという間です。しかも有料者は、なんなら別に松岡の免許センター行かなくても、なんだ、警察署とかで更新が可能っていう感じなんですけど、ただ写真とかは自分で、持っていかなきゃいけないので、ちょっとこの辺がね面倒かなと、いうところですね。で、もちろんですけど、更新期間を過ぎた場合は免許の失効となりますと、もしね失効した場合はもう無免許運転と一緒なんですよ。ただ失効しても何ヶ月間は申請すればちゃんと免許証は、戻ってくるんですけど、その間っていうのは無免許運転になるので、皆さんもこの免許の更新はできる限り早め、自分ちょっと今回結構ギリギリまではないけど、ちょっと遅くなっちゃったんで、もう早く行かないとと思ってね、焦ってると髪型がボサッとした写真になったとって感じでございます。忘れずに皆さんもぜひ免許の更新行ってください。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。じゃあね。